生産者の一人、専業農家の西条隆さんは広さ 6.5 ヘクタールの畑でエゴマを育てていて、コンバインを使った収穫がおとといから始まりました。色麻町では米の転作作物として2000年からエゴマの生産が始まり、今年は40戸の農家が合わせておよそ25ヘクタールで栽培しています。適期に今枯れているので、収量的にもいいですし、品質の方も、粒も大きくて、今年はいい感じに出来上がっています。色麻町の特産というところでやっぱりもっと全国に、広げていって、消費拡大になればいいのかなと。色麻町特産のエゴマは乾燥させた後、食用油やドレッシングなどの原料として地元の加工業者に出荷されます。収穫は今週いっぱい続き、町全体で去年より2トンほど多い10トンの収量が見込まれています。